タツマンです。はいよー、プリティです。ダモス。はい、お疲れ様です。キヌガワです。いや、大阪楽しいな。いやいや、デリガチャの次の日やから元気ないやろ。目にやっぱあの人がいますから、もう大阪には。もう脳裏にずっとあんなピンク髪が。じゃあ、本日の企画、いい企画で頼みます。ヒモテの即挑戦企画。もうまさかアラサーヒモテでも平日昼のハプバーに集まるガチ人妻を狙えば正解。やめてや、昼ハプバー。承知しました。ヒモテたちに希望を与えるモテ集団全力マン。企画概要なんですけど、モテないアラサー男子でもさまざまな出会いスポットで本気を出せば素人女性をゲットできるということを実証していただいて、全国のモテに夢を与えるという夢のある企画になっています。憧れしてるやん、アップバーの時点で。え？いや、保険証ほんまや、僕ないですから保険証。というわけでですね、お気づきの通り勝間さん、ちょもうまだ行ったばっかや。一人で。え、一人で。ピティ強化月間とかなくなったの？あ、ないっす。え、じゃあ昼行ったことあります？時間帯によって客層がもうガラッと異なるらしい。まあ、昼の時間帯ですね、まあ、ガチでこう結婚されてるような欲求不満の人妻と出会える可能性が、なんかマダムとか大阪で昼行ったことないな。しかもここ大阪ですから、はい、あ、確かに、あ、大阪の、忘れてた、大阪は有利、ね、俺そうよね。女性本能をこうくすぐるような形ができれば、若い独身の女性よりも成功確率は高いんじゃないかと。それで言うともう合ってるかもしれない。そうです、僕は女性を落とすときに母性をくすぐることしかできません。それそこの隙間でしか対抗できてないんで。ルールですね、僕っていうのはガチの人妻だけ。2つ目、有名人アピール禁止なので YouTuber ってことは隠します。で、本日なんですけれども、まあ、2人残るじゃないですか、はい、ちょっと今安心されてると思う。あ、やばいやばい、安心した、安心した。この後にまた同時並行ですね、別の企画がありますので、まあ、前行った時に全員にバレたんですよ、全力満喫。全員にバレた場合ってどう、中止ですか？否定し続ければ、OK、否定し続けてください。だからできるだけちょっと髪型もオールバックとかにしてる。いやいや無理や、これにする、いや無理やこれこれ、なんでパカパカでいかなあかんの。自信のほどはありますか？まあ、大阪で見るっていうのは嬉しいっていうプラス要素。だから大阪やからお笑い系やから、あそう、ね、盛り上げて盛り上がって負け盛り上げたんでノリでいけますかみたいな感じの方がいいかなと、目線的には。じゃあ行きますか。はい、行きましょう。あ、結構いい家やった。当たり引いてきてください、お願いします。いってらっしゃい、いってらっしゃい、いってらっしゃい。はい、帰ってきました。お疲れ。行ってきましたよ、昼のハプバー初の。うわ、そうや、ハプバーや、まあ、昼やってるとこは少なくて、やってるとこで、まあ、普段昼イベントとかやってる、昼に盛り上がろうぜみたいな、で一応掲示板が盛り上がってるみたいな、今から行きますみたいなここに行ったんすけど、行ったら亀田さん兄弟のお父さんしかいなくて、白似てる人がもう怖っ、一人おじさん一人だる、掲示板にあんな書いてたやんみたいな、めっちゃ分かる、カップル4人ぐらいで、マスターもなんかその前の関西のは結構もう優しい感じで、マスターも寡黙、うわだいぶきついなと思って、でまあちょいちょい素人喋ってて、ちゃんと見たら空いてるグラスがあったんですよ、飲み差しみたいな、はいはいはい、で素人ちょっと待って、もしかしていました誰かみたいな、いたんですよみたいな、カップル2組がいて僕抜きで入っていきましたみたいな、プレイルーム、はいはい、白を取り残されたんや、まあ、俺それ聞いて、まあ確かにこの人取り残されるやろうなとは思ったんですけど、白はめっちゃ喋るおじさんやったんですよ、ね、俺が入った時はもう 4P が行われてる時やったんですよ。カップル2組だがスワッピングみたいな。室内はどういう感じだったんですか？まあ、大体一緒ですね、カウンターがあって、でソファー席があって、でプレイルームみたいなのがあるみたいな。プレイルームはね違うフロアやったんです。だからもうちょっと早く行ってたら巻き込まれてたかもみたいな。カップルやから今回人妻に行くっていう目標で、夫婦の可能性もあるじゃないですか。まあまあそうね。とりあえずこのスワッピングが終わった後にもう一回こうあるのかみたいなんで、ちょっと待ってたんですよ、素人二人で。ほんでもう時間経ったら男女が降りてきたんですよ。おー、じゃあ女の子めっちゃ可愛かったっす。何歳ぐらい？20代ぐらいで、もう普通に可愛いみたいな、普通の韓国女子みたいな感じ。今時の、そうそう、人妻っぽくない感じ。ほんで男がね、一人はもう俺みたいな顔してたんですよ。どういうことめっちゃ似てて、ちょっとジャケット着て綺麗めな俺みたいな。もう一人がマジで竹内力みたいな人来たんですよ。
あ、そう、めっちゃ怖い感じの人が裏牛耳ってるみたいな、うん、その逆にスポーティーな格好してるみたいな、わかる、はい、パーカーみたいな、あ、はいはい、怖い。で、年も45、6ぐらいで、パブバーでは見たことない部類の怖い感じの人が来て、でもその人はもう疲れた、汗かいて、もう終わった後ですか、もうやりきった感、座ってで全員で喋るみたいな感じになったんですけど、シロがちょっとなんか気持ち悪いというか、すぐどんな急にやったんですかとか俺に似てるやつに聞いてるんですよ。でこの竹内力がいつもいるじゃないですか、ベテランで仕切る人みたいな、ハプバーにはね、オサが、竹内力がオサなんですよね今回は。で聞いたらもう毎日そういうとこ行ってるみたいな。毎日で、今までのオサは結構優しいんですよ。下からトマトやるゲームやりましょうとか、前回ねジャン負けで負けたやつムチやとかっていう、その大会を開いて俺らのために竹内力みたいな人の話をもう聞かなあかん感じになるんですよね、もうオサやし大阪の葉っぱは全部牛耳ってるみたいなもんやから、闇の方でね、怖い、闇の方でちょっとブラックジョークみたいな、俺も危ないかもしれないんで、人当たりはすごい人でしたいやでも君なんてこう仕切りはちゃんとしてくれるけど、見た目と話がちょっと怖いから、マスターだ、ハプバーマスターだ、何だよ、何だよ、何してんの、何してんの、誰やねん、大阪のヤバいやつや、スプラッシュ、スプラッシュかてやろう、何してん、何で入ってきたの、ベロベロや、ラッキー一緒に飲んでたけど、ラッキー一緒に飲んでたけどベロベロや、どうしてくれんねん、撮影邪魔してるやん今日お前、邪魔なんか知らんがな、そんなやかないやろ、そんな面白かったらええやろ、いや面白、いやハプバー行ってきて話してんねん、マジか、知らんわそんな、いや知らんってお前、めっちゃ D ケラケラ笑ってるのか、さっきから映り込んでんねんずっと、あーごめん、そうやな、ごめん、謝ったら俺が悪いみたいになるやん、あーいやーどうも、何もまだ今からどうも、もう終わりの感じよ、まるでカット変わって一人やん、マジか、今から挨拶、ごめんもうベロベロやから何も覚えてないよ一回一回ちょっと一回吐けよ、いやいや一回吐けよ、一回吐けよ、あじゃあ行きましたの時に、あじゃあ行けよ、行けへんかもしれんけどアマンキンファンとスプラッシュファンだけに言うんですけど、プニーと D だけしか笑ってないです今続きね、はい、ちょ今回ちょっと怖いなって、でその人の女に喋りかけたりして急に地雷とかも怖いですよ、あなるほど、どこが誰に声かけてる、お前誰がの女に声かけとんねんみたいな、もう大阪やからあるから、どうしようって思ってたら、俺に似てるやつ H したんでしょうね、女の子ずっとこう、はいはい、たすりながら聞いてるんですよね、それを、その終わったものたちだけの触れ合いね、布団をさすりながら竹内力の怖い話を聞いてるけど、俺は余裕やでみたいな、俺と顔一緒やからなんかさらにムカつくんですよね、俺やったらじゃあいける俺でもいけたかもみたいな、そいつが結構こうずっとやってて、ワンピースがこう上にずれてきてるんですよ、パンツ見えました、あらえラッキー、何色でしょ、水色でした、うわ殺される竹内力に、なんでやねや、そろそろちょっとまあジャブで女の子と喋ろうかなと思ったら、あじゃあ行くわ、帰る感じに推しメンバーと帰っていったんですよ、1時間ぐらいで、だ素人まだ2人まだ振り出しに戻ってるやん、いやそっからずっと素人2人のみ、いやきつ、いやそう素人やったら嬉しいで、どうやって育ったんですか3兄弟をとか、急にはねーとかって急にのやり方ずっと聞かされるみたいな、知らんおっさんに2時間ぐらい粘ったんですよ、そっから素人2人で、いや誰か来るかもしれんからで入場料1万いくらとかですよね、やばいと、これ比較的にもパンツ見てムラムラしてるのもあったんで、はしごをしようかなと、はしごいっぱいあるから大阪、マスターにこうおすすめ聞いて、マスターもちょっと今日お客さんはなくてすいませんみたいな感じやったから、マスターもなんかもう飯とか食いに行っていいっすよみたいな、一回出て入ってきてもみたいな、特別めっちゃ優しかったから、おすすめありますみたいな、じゃあここの近くに安くて結構アングラなとこがあるでみたいな感じやったんで、有力情報で調べたんですけど、結構ディープめの感じというか、そこ行ったんですよね、もう2軒目っす、2軒目来なかったんで女の子は、2軒目行ったらほんまに超常連しか行かへんみたいな、マスターもなんかあんま喋らへんみたいな、そこも男5、6人ぐらいしかいなかったんですよね、星ゼロ、普通のバーやん、いやそうっすか、結構初めての人もいたかな、全員地蔵みたいな感じだった、喋らへんけ、お疲れ切ってよこうへんなみたいな、で常連さんとマスターだけずっと喋ってるみたいな、でそこでもう2時間ぐらい全員地蔵やったんですよ、男同士、全員そのなんか積極的じゃない人感じやって、うん、それをずっと見てるわけじゃないですか、常連さんとマスターは今日はこう良くない状態やから、なんか奥の手使うみたいな、マスターと常連さんがなんかみんなかわいそうやから、ある女の人にで呼ぶから、もしかしたら来てくれるか分からんけど、それをやるわ、ごめんなさい今日はみたいな、おみんなちょっと
へこみすぎやみたいなえマジっすかみたいな、それでちょっとみんなマジっすかってなって、おうおうおう、でもその方は女王様ですと、なんで逆らわないでくださいみたいな、そのなるほどね、Mになりきれるのであれば呼びますみたいな、レベルの高い女王様が来るんや、そうそうそう、でも全員 M やったんか、はい、わかりましたって全員言ってましたもう嬉しすぎて、もう女の子が来るのが嬉しすぎて、じゃあもう来てもらいます、おお、やっと、いやいや、そうそうそう、妄想もあるんですけど、コツコツコツとハイヒールの音が階段から聞こえてきて、ガチャッと開いて、開いたけど一旦着替えるから、うんうん、俺らに姿を見せるとすぐ着替えるとこみたいな、おで常連さんとマスターだけキャッキャしてるみたいな、ちょっとこういう状況で、あの MO が5人いるんですけどみたいな、いつか行こうみたいなのをこう聞こえる、そのなんか俺らで遊ぼうとしてるというか、あなるほど、まあでもありがたいと、ゼロよりは、でほんまに女王様みたいな格好、西岡澄子みたいな格好でほんまに壁のこっから出てきた、スタイルは杉本彩なんですけど、顔のこの中だけ原監督やったんですよついて47歳、いやーできつーしわしわやなーみたいな、ずっとこういう顔してて目でちょっとみんなみたいなの常連の人がごますり司会みたいな、じゃあ今から皆さん全裸でここに並んでくださいって言われてます、原監督以外嬉しいと思ってでも、もうみんな躊躇するじゃないですか、いきなり言われると、ね、結構モサじゃない人がいたんで、司会の人がいやガチですよみたいな、じゃあもうみんなぬるっと脱ぎ出して、俺含め6人がこう並ぶみたいな、僕は4人目でした、1,2,3,4,5,6 全員知る男優みたいな顔してました展開的にはおもろい、やっぱハブはおもろい、大阪で、その常連の司会の人が、ジョー様チンチェックお願いします、チンチェックで、ジョー様があんま喋らんと、わかりましたみたいな顔して、一人からずっとこうチェックが始まるんですね、で僕チンちっちゃいじゃないですか、はい、はいはいはい、もうその顔とか関係ないんですよ、ハプバーってチンのクオリティでいけるかどうか決まるみたいな、そのクオリティってのは大きさ、あもう全部全部綺麗さ形とか全部をもう熟知してらっしゃいます、でジョー様が一人目からこうチェック見るんですよ、これもうよう笑わんなと思って、笑ってまうわ僕やったら俺笑いそう、でもふざけたらあかん空気なんですよ、なるほど、なんかマジで言うこと全部聞いてみたいな、一、うん、人目のチーンをこう見てるわけ、こうやってで、まあまあみたいな、で二人目、パイパンいいね、おお、パイパンなんやで、三人目、おお、狩りいいね、おお、褒めてる、四人目俺ちっちゃい、次、ストレートやな、ちっちゃい、次やばめっちゃ泣きそうなったで、で、5人目ちょっと臭い、匂いまで、6人目がなんか無理って言ったんですよ、かんよ、1人目から3人目まだたまたまだんだんチン弱い順になっててちゃんと見たら、まあ後半の方がやっぱブサイクだったもん強いやつと弱いやつに分けられてる感じになって、でじゃあその最初の良かった3人ルーム行きましょう、やばない、それで決まる、新オーディション落ちてんねん、落ちてるやん、めっちゃはずい落選してるやん、臭さと小ささと、なんか嫌、なんか嫌が一番可愛いバーン行ったんですよ、女王様と3人で、うんうん、もう聞いてたら男の人のうわーみたいな、おーパンパンうわーうわーうしなさいやーうわー僕が聞こえるんですよで終わっておもろジョーさんはやってありましたわ今日原監督の顔 でも先発のシルダン優もうわーとか言ってただけなのに、帰ってきたらメイン男優みたいな顔で帰ってきてるんですよ、お前もそこまでじゃないやろみたいな、たまたまやろこいつら、もう何されたか分かんないですよ、行ったんかも行ってないかも分からん、うわーしか聞こえてんから、で俺らどうなんのみたいな、ずっとその間も全裸っすよ、待ってる30分ぐらい待ってる時も、でその待ってる時にその常連の司会の人に怒られるんですよ、一人ずつそのチームの悪さで、臭いやつには、まあ、ちゃんと洗わないと、清潔にしとかないとダメでしょ、ババ来るんやったらね、そういうとこだよ、みたいな、それは直せそう、そいつが一番知るないみたいな顔してるんですよなんか嫌なやつには、まあそうだな、なんかまあもうちょちゃんと剃るとかそのなんかやれよみたいな、そのそいつも分からんけど言われてすいませんみたいな、怒るとこ見つかってないやこれちっちゃいって言われてるから、はい、向いてちゃんともう半勃起ぐらいにさせないと、ちっちゃいんだったらすいませんみたいな、
最悪やなと思ってなんかめっちゃ腹立つ。杉本綾やったらいいよ、原監督やから。終わってどうしますか姉さんみたいな、サブの残り物みたいな、うわおアピールポイントとか言ってもらいますみたいな。おじゃあまあ一人ずつその自分のチンのアピールあのしたいのあったら、もしかしたら女王様これ言ってくれるかもしんないから。でもまあハプラなあかんから。そうやね、人妻感は出てるし、これでもし人妻やったら成功やと、フュージョンできたら。だから当然企画めっちゃむくさかったやつからまずアピールどうぞ。アピール、はい、洗ったっす。弱いな。いやそうやけど、それはもうデフォやね。あれめっちゃ綺麗に洗いましたみたいな。僕ピストンがすごいっすって言ったんです、その後に。じゃあ女王様がやるか分かんないでしょみたいな、怒ったんですよね。そのフュージョンに触れたから行ったらできるもんやみたいな感じで言ったから、ね、いやそれ分かんないでしょ、怖い感じギリギリに触れた。で司会のやつもそうだろうみたいな黙ってる。分かってんのかそいつは。いやほんまちょっとこれ慌ててるだけで、ハプバーっすよこれ。いやなんかやばいんですよこのハプバー。今のところ怖いんすよ、なんか笑うとかもないし楽しくやらないといいんそれで。俺高速ピストンがあれやから、はいはい、高速ピストンって言おうとしたけど、さっきピストンで言って怒られてるから、あそれ言えへんな、もう言えへんなと思って。危ない危ない、やっぱもう俺のいいとこどこやと思ったら球がやっぱでかい。それが俺の唯一のこうタンク的なアピール。ああなるほど、貯蔵量が多い。でも全裸ですから、うん、弾ももうビヨーンってなってるわけ俺の、タヌキみたいな弾でかいっす俺はっつって、もうずっと弾ペタペタ振ったんすよ。結構シーンって なって。でもこれ3分ぐらいやったんですよ体感。めっちゃ長くやったったんですよ逆に、何か起こるまで。なるほど、自分どうでもよかったし、こんなハプバー意味わからんから、変な空気にしたろうと思ってずっと3分ぐらい時間経ってきた。若干クスクス、あそう長すぎていつまでやんねんっていう笑いになってきて、でクスクスきて、で僕発射したらめっちゃ飛びますってやったんです。おお、ほんじゃマスターがいいねみたいな、女王様もなんかこいつはいけるかもみたいな顔をしてるような感じがした言ってはないんだ。で女王様どうですか、こいつ結構良かったと思うんですけどみたいな、マスターもそうっすよねみたいな、あ良かったと思う、女王様とくっつけようとはしてくれるんですよ。なるほどなるほど、当然だって。で女王様がまあまあ確かにちょっと面白かったかもみたいな、ちょっと笑顔、いいじゃんおーいやいや、で俺の前にこうゆっくりこうムチ持ってますちなみに、ずっとで俺のチンにこう手差し伸べてきて、ここでみたいな、じゃあ急に思いっきりギューッ捕まって、これで今日は終わりって言われました。何が何が暴行やん。何がいた終わり、何が何この2時間ハズレハプバー怖っ、おもろ、何がずっとこのコント、最後マジで痛いし、あっちなりのボケみたいなんだけど、まあ、MO やと思われてるから、それでもうすぐ帰りました。今日何がなんでハプれてません。もうだるいってハプは。人妻どこじゃなかった、人妻っぽかったっすよその人。惜しかったんだな、惜しかった、もうちょい頑張ったプレイルーム行けたかもしれないです。昼危ないっすね、昼変なやつ多いっすということで、もうひもてとかも関係なく何が今日何がって書いてました。じゃあひもての挑戦企画なんで、はい、今のところゼロと。今日は遅れなかったっすけど何も悔しないっすね。逆に腹立ってる。まあでも精一杯頑張ったら、いやいやそう、ね、何そう変な不満もあるよっていうね、はい、勝本さんがかわいそうやなって思うから、かわいそうやろ、お願いします。チャンネル登録お願いします。はい、最後に今日のまとめて一言言っていいですか。はい、どうぞ。何がほんまにな。